穏やかな午後、飼い主とボーダーコリーが一緒に昼寝をしています。しかし飼い主のいびきのせいでワンちゃんはなかなか眠れません。この瞬間、ボーダーコリーはどうするのでしょうか。まずは顔を背けてみますが効果はなく、すぐに別の方法を試します。ソファの上に上がり、毛布を顔までかぶってそのまま座り込んでしまいました。別の日にも飼い主がうるさくいびきをかきながら眠っています。イライラしたボーダーコリーは飼い主をトントンと叩いて起こそうとしますが全く動きません。するとまた別の方法を試します。飼い主がかぶっていた毛布を勢いよく剥ぎ取り、少し考えた後そこにおしっこをしてしまいました。